くおいしい。香りいいでしょ。いい香りしてる。山椒の実、先ほどキーちゃんが切ってくれた山椒の実を刻んでいきます。いい香りなんですよ。いい香り。これも細かく刻まないでいいですよ。大体でいいです。あ、すごい香り。あ、唾液が出てきた。大好きなんですよ。このぐらい細かいのと大きいの。それから木の芽、この間取ってきたやつです。いい香り。これかたいとこあるので、こういうのはベチ。あ、それからニンニク、そして唐辛子を入れます。この唐辛子がもうポイントの一つでして、山椒の味がぐーっと引き出てくるのがちょっと時間が経つんです。だいたい秒数にして20秒から30秒ぐらい。その手前に、唐辛子のビリビリ感を出して、食べた時に唐辛子のビリビリ感があるなーって終わったあたりで、山椒のビリビリっていうのが後から追っかけてきます。これが僕の口の中のシナリオですね。はい、早速食べてみましょう。いただきます。あー、いい香り。おー、たまらないですね。お、そしてこれもかけちゃうかな。初夏ですね。いい香り。あ、最初来ました。最初唐辛子のビリビリ感が来るんですけど、その後山椒、あー、ビリビリ来た、ビリビリ来た。お肉美味しい。